はい、フォーアウト76続きやっていきたいと思います。本日6月17日土曜日になります。よろしくお願いします。キャップ250キャップということでね、あー今ちょっとアトムが3829、いろいろクマ復活か、ちょっと前にありましたよね。気になってたんだけど、なるほどね。なんかこういうカウンターもいいよねと思うんだけどね。まあ、特にさ、欲しいのが、サバイバルテントの、サバイバルテントのさ、作業台付きのやつが欲しいぐらいで、特に今は何もさ、バーカウンターとか憧れるけどね。そんな感じで、今回もね、やっていきたいと思いますけどね。前回パート、昨日ね、金曜日、ウィークリーの方が達成したんで、もうなんか気も楽だわ。今日、明日、明後日とね、デイリー頑張っていくだけだからね。あと20日だっけ ?20 日にあるから、スコアボードのやつをね、回収しないといけないんで、今日は、ファーストだけど、セカンドちゃんで回収させるかとか思ってんだけどね。そろそろティック来る?ティックいる?いるね。スコーチティックだって。いいや。はい、そんな感じで、ポキりましょう。君の生活には彼の光が欠けてる。こんな感じで、まずパーティーにどっか入ってさ、行こう。やっぱデイリーオプスは、なんか発生したら優先で行きたいよね。はい、じゃあ、ここに入っとくか。はい、じゃあ本日のデイリーチェックしていきましょう。スプリングを含むジャンクを解体する5。これはあと6個ね。発酵キノコスープを売る。1個持ってたからね。あと、ガルパーを倒す。ガルパーラグーン行こうか。コブラを食べよう。パイのコブラではない1。デイリークエストを完了する。デイリーオプスを完了する。十分な食事を得た状態でクリーチャーを倒す。なるほどね。そんな感じ。じゃあ、まず、コブラね。グランベリーコブラ、1個作れんじゃねえかな。わかんないけど。そうなんだよね。グランベリー、デリッシュを作るための砂糖をちょっと今切らしてんだよね。そう。まずとりあえずグランベリー食べちゃいましょう。ニューンとこ見ればいいのかな。おーいえー。で、デイリー1個達成ということでね。あとキノコスープ売るってんだけど、多分ね、確か持ってた気がすんだけどな。脳みそキノコスープ。発酵キノコスープあるね。よし、じゃあ、まずどっかベンダーに売りに行っちゃおうぜ。今日はイチゴボールを飲んでおります。さっぱりしていいよね。なんか酔いもすぐ冷めるしね。ゲーム中とかちょうどいいドリンクだわ。よし、じゃあ行こう。そろそろさ、証書とかも溜まってきてるんで、そろそろ処分したいなとは思うんだよね。はい、クラベリーレディシューも1個あったね。ポップコーンもちょっと持ちすぎだろう。おいえ。じゃあクランベリーレディシュー食べていきますか。クランベリーレディシュー。あと、録画外で、砂糖集めも しに行かないかんなって感じよね。よし、じゃあ、ガルパーラグーン行きましょう、ガルパーラグーン。ガルパーラグーンは、この辺だっけ?ここだっけ?ガルパー何体だっけ ?3 体ぐらいいるのかな?で、なんか4体ぐらいいるよね。今から行くとこには。はい、じゃあ、消化していきましょう。一応確認して、ガルパーさん。し
下にもガルパいるな。オッケー、目標達成。せっかくなんでこいつも買っていこう。はーい、お疲れさんでした。ん、案外あっさりだったな。で、お腹いっぱいの状態でクリーチャーを倒すも同時に達成できる感じだから、まあこのまま行くか。このままいつもさ、あのスナリーギャスターか、スナリーギャスターかラッドスコルピオンね、抽選があるんだけど、そこね、ついでに買っちゃいましょう。まあどっちでもいいや、今日は。そういや、デイリーやってねえな。あの、ラットローチのさ、あの、納品系のやつもさ、ラットローチと、あの、ティックとさ、なんかあるよね。羽とかさ。さて、いかがでしょう。あ、スナリーキャスターだ。リロード。オーケー。ここは回収系のクエストだからな。回収系のクエストってさ、なんかさ、汚染されたやつさ、ない時もあるんだよね。消えちゃう時もバグがあって全然進めなくてさ。まあ残り3体。まあせっかくなんで、こっちの方にせ、せ、こっちの方にせじゃない、こっちの方にさ、フローターとかいるからこれ狩ろうぜ。リロード。オッケー、達成しましたね。おい、回収。全回収。で、残されたのは、デイリークエスト。デイリークエストをね、久々に。レン君のやつ行くか。レンちゃんの。どっちがどっちだかよく分かってねえんだけど。確かレンって奥のあれだよね。パーツ3つ、どこどこにあるんで取ってきてくれみたいな感じのやつだったよね。確かね。行きましょう。やってきましょう。で、デイリーオブスが発生した瞬間ね。そっちの方を優先で、行く感じでね。わ、閉まってんだ、ここも。いいとこに来た。あんたに頼みたいことがあるんだ。なんだい？もっと真空管がいる。通信を続けるためにね。ああ。場所は地図を見ればわかる。はい。ですって。どこですの？ウェイド空港、スパミューの、ここだね。チャールストン飛んでいきますか。はい。あと、ま、スプリングの方もさ、ここはスプリング手に入らないんだろう。そう、なんか一瞬期待したのが、空港の近くのさ、あ、まあ、今から行くとこも空港なんだけど、北のさ、空港のとこの、中とかさ、あと、刑務所とかさ、刑務所の中の電話とかさ、結構スプリング回収できるから、と思ってたんだけど、ウェイド空港になりました、今回は。よっしゃ、行きましょう。ここもランダムでグールやらなんか、スパミンも徘徊してたりするしね。あんま来ることもないよな。ブラッドリーフ。今はブラッドリーフいらん。欲しいのは砂糖が欲しいんで。はい。この向こう側なんだけど。違う？あ、いいんだよな。よし、じゃあ行きましょう。回収していきましょう。72。
まあこれはイベント攻略とかはないから別にこれはやらない。回収だけして戻りましょう。報告していきましょう。まず1個目で27、結構近いな。そろそろスパミューの声が聞こえてもいい頃だと思うんだが。いないな。若干ちょっとこれが鬱陶しい。はい、5。スパミューいないのも珍しくない？あ、いた。いました。はい、回収完了。よし、まあ、こんな感じなんで、あと、道中ちょっと空港、じゃなくて、駅寄ってこう。まず、チャールストン駅に行って、まあ、ジャンクのスプリングちょっと探していこう。まあ、それが踏むジャンクがあれば、それも買っていく形でね。スプリング何個かわかんないけど、最低5。びっくりするのが10。いかがでしょう？どうでしょう？あとさ、作業台もあればいいんだけど、どうです？スプリングあるね。お金もたんまりやるからこのまま買っちゃう。よっしゃ、行きましょう。まあ、チーム面とこ行こうか。確かここ、ジャンクとか回収できるとこだっけ？山の上の丘の上とかさ。鉛とかさ。知らんけど。まあ、作業台ちょっと使わせてもらいましょう。ね。ジャンク。どうか。ちょっと作業台使わせてくれよな。ああ、あとついでにちょっとジャンク分解しとこう。ほいっと。スプリングね。はい。はいはい。おっと、なんか売れたぞ。まあまあ、いい値段でやってるからな。あった。そうそう、あれもさ、お金のやつなんだよね。お金のやつっていうのもさ、お金がカンストしかね、しそうになるから、ね、エンクレーブのとこで。おっと、またちょっと作りに行かないかんか。そうそうそう。移動するのに、ね、結構大変で、だから通常のビルドリンクから結構高値で、ね、買うことになるんだよね。16000キャップとかだっけ？レシピが。だからお金が乾燥しそうになってくると買うようにしてんだけど、そろそろね、31000だから、なんかでかいの売れたら一気に乾燥してもったいないことになるから、そろそろね、ジャンクとかなんかどっか誰かのキャンプに行って、ちょっと設計図、解除してない設計図をね、買ったりとかね。はい、よし。これであとデイリーオプスだけか。はいはい。お疲れさんでした。じゃあ、あとパブリックチームでデイリーオプス。これがな。まあそうね。手荷物も若干ってか結構余裕あるし、これでさ、パーティー抜けて、デイリーオプスチームを作成して、人が集まるまで、モストウォンテッドやるっていうね。なんかその流れで行きましょう。うわ、どんどん人来るわ。もう行っちゃうか。はい、ああ。
一応出発はしたんだ。はい、まあそんな感じでデイリーオプスも時間的にちょうどいい感じで、一気に、ね、人が集まってきましたね。じゃあこれでそのままデイリーオプス行って終わらしていきましょう。なんかモストウォンテッドのところにファストトラベルしちゃったけど、まあ戻ってくるところにはいい場所だよね。はい。わかってるよ。じゃあ、まあここから出発したいと思います。パーセプション増しと、氷結？見えてなかったけど。まあね。ワイルドウエストショーダウンのところでファストトラベルしたから、ちゃんと、よしよしよし、来てくれたね。スカウトのバナー、最後のスカウトバナー。よし、じゃあ行きましょう。よろしくお願いします。はい、シングルリピーター、修理する。どこですよ。氷結。爆発ダブルなんとかか。いやー、ここ迷子になるとこだわ。まあ毎回迷子して迷子になってんだけど。まあ向かっていきましょう。なんかもう何誰だっけ、ユーリンさんついていこう。ユーリンさん、オッケー。もしかしたらさ、うまいこと、モストウォンテッド間に合うかな？間に合うわけねえだろ。モストウォンテッド案外早いからね。のんびりしてると早く終わっちゃうから、まあ間に合わないと思うけど、おっとおっとおっと。わわわわ。めっちゃ足狙ってる。頭狙えばいいんだけど。お、今一瞬レジェンダリー見えなかった？知らんけど。あ、キノコもある。めっちゃ氷結になっちゃった。ああ、さっき爆発したのはラットラットとかさ、お前のせいか。変なタイミングでリロードしちゃったわ。これも次の位置分かればもうこの段階で次移動してもいいよね。分かんないけど、場所が分かってんなら速攻移動してくんだよ。はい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 。これさあ、もうみんなについていかないと大変なことになるからな。やつだけ来ないんだが的なね。ああ、まあだからプライベートサーバーで練習するか、なんかコツがあるんだろうけどね。うわ、もう迷子になってる感。違うわ、ちょっと戻ろう。やべ。やべえぞ。ここね。あー、なんかここ通ってる気がするわ。毎回通ってる気がするわ。オッケー。わお。リロード。バーローズほんと厄介だよな。めっちゃ苦手だわ。あとなんか共産主義者のさ、なんか地下に降りてくとこも嫌よね。こういう時にモールマイナー10体倒せとかいうクエストがあったら同時に一気に終われる感じなんだけどな。リロードしちゃう。
わわわわ。はい、もう終わりだぞ。オッケー。よし、行きましょう。犬丸さん早いな。もうバローツ理解してんならああいうムーブができるんだろうな。はいはい。どこです？はい、お疲れさんでした。はい、5分13秒。クローク、黒色ライフル、レア報酬は、なんでしょう。ハンドメイドスキン、ミートバッグ。はい、お疲れさんでした。ま、こんな感じで、本日のね、デイリークエスト、すべて終了になります。せっかくなんで、まだモーストウォンテッドが発生しているならば、参加して、行きましょう。の前に、パーティーの方をね、デイリーオプスからカジュアルの方に変更しておきましょうか。はい。チャーチャーチャカチャカチャーチャッチャーってなってるけど、さすがに終わってるよな。お、犬丸さん行く気満々じゃん。終わってんね。はい、まあそんな感じで。入れ替えときましょう。パブリックの目的、カジュアル。はい、まあそんな感じで。今回パートはこんなところで終わりたいと思います。いやー、結構ね、早めに終わることできたね。おいじゃま、お疲れ様でした。ありがとうございました。